Nintendo.平素より大変お世話になっております。動物の森 E プラス実況プレイ、今回も続きをやってまいりましょう。よろしくお願いいたします。お、ガリガリだ。やっほー。4月8日ですね。もうお花見週間が終わったはずなので、あんまり時間は気にしなくていいか。15時ぐらいですかね。あったっけ、今まで15時って。昼下がりプレイ。おい。お、気持ち悪い。気持ち悪いんだけど、俺の服。これは変えよう。これは変えよう。ちょっと、まずリセットしますか。まず着替えるか。あ、服ない。服ないから一回これリセットしますね。ひどいなぁ。お、来た来た。もう何回目ですかね、リセットさんイベントもね。結構もう倦怠感がね、ありますけどね。あんめん言うてもわからんやつやな。お前だけは。そうかな、みんな見てると思うよ、結構。リセットするな言うてるやろ、君。つべこべ言わんでええねん。往生際の悪い。またや。おい、君。人の話聞くときはちゃんとこっち向け言うてるやろ。見てる見てる。ガン見ですよ。こっち向け中天然稲葉は。なになになに、普通でいいよ。ほれってなんだよ。普通のアングルに戻してよ。よく見たら結構綺麗な目してるやないか、君。気づいた？気づいちゃった？あのな、稲葉は。これは世間一般に言えることやねんけどな。見たくないものは見えへんことにしとこ。都合の悪いことは知らんかったことにしとこって。そういう風潮が蔓延してるわな、今の世の中。そういうつもりじゃないんだけどね。けどそんなんおかしいやろ。目つぶったら目の前の嫌なことが消えると思うやなんて。そんな赤ん坊のすることやで。そもそもやな。ん？なに？なん？戻ってよ、アングル。その顔やめてよ。こら、寝るな、稲葉ば。寝てないよ、寝てないって。人が一生懸命喋ってるのに居眠りしやがって。うわぁ。 振り回すのやめてよ、この至近距離で。許さん、もう絶対に許さへんぞ。戦闘突入する？堪忍袋の尾が切れたっちゅうねん。お前のその腐った根性を叩き直してやるからな。うりゃー。おい、待ってくれ。武器がない、こっちは。ああ、ん？胸が苦しい。大丈夫、大丈夫？リセットさん。あんまり興奮せんように注意せなあかんて。かかりつけのドクターにも言われてんねん。この職業向いてないんじゃないの？あかん。今日はもうこれで帰らせてもらおう。そうした方がいいよ。体が資本だからね。いつまでも君に付き合ってたら体が持たへんわ。だろうな。もうリセットはやめといてや。頼むで、ほんま。リセットさん心配だね。噴死しそうだもんね、俺の目の前でね。あ、そうそう、最後に一つ。たまには早く寝よ。わかったな。ほな。ほなー。ある日から、ラケットさんしか出てこなくなるかもしれないね。それやだなー。お手紙が来てますね。ハーウェイ博物館から3つと、誰だ？贈り物がついてない。あ、フィルムか。いつもの業務連絡ね。開けますか、じゃあ。一つ目が、また三葉虫か。やっぱ三葉虫の確率が高いのかな。二つ目。双葉鈴木竜の首？首はもうあった気がする？かぶり？かぶりか？あと、正体不明の卵の化石。卵の化石ってあったっけ？なかった気もするな。足跡とかはあったけどね。あとは、ハッピールーム。お！上がったね。とにかくお部屋が狭すぎる。けど、そうです、そうです、そうです。覚えてますか、皆さん。前回俺は、ローンを返済し終わって、そのまま流れで増改築を しましたね。あ、やっぱでかくなってんね。でかくなってんね。すごい、すごい、すごい。お！また来てる。すごい入ってくるな、XL は。屋根の色を変えんなよ、勝手に。今日も、またいくつかやりたいことを用意しています。まずは、6匹目の住人との顔合わせ。それと、
やっとね、部屋の中が広くなったんで、家の中をちゃんとする。ちゃんとしてなかったからね、今までね。そして、あとはね、カードを使って今まで住人を増やすことしかしてこなかったと思うんですけど、他にもいろんな使い方があるので、カードの新たな使い方を試してみたい。まず、服着替えますか。服着替えよ。買うか、新しい服。あ、お家の建て直しできてたでしょ？見てくれたんだもん。ちょっとでも部屋が大きくなってよかったんだなもん。まだ見てないね、なんかね。これから見ますけどね。さてと、それじゃあお家の代金。出たよ。後出しにしてくんじゃないかと思ったんだよ。絶対払わないからな。高いでしょ。12万5000メル？桁一つ上がったな。はい、いい加減にしろよ。でも今じゃなくてもいいんだもん。また郵便局から振り込んでほしいんだな。訴えるぞ！訴えて勝つよ！のんびりゆっくり払ってくれたらいいからね。その笑顔やめろ、腹立つな。なんかちょっと円満な感じを醸し出すのやめてくんない？全然納得してないし。これからもうちのお店をごひいきにだなもん。やり口が汚ねえ。そして割といい服が売ってる。これをもらおうか。トラッドなニットくれ。おー、いいね。なんかあったかそうだね。春だけどね。季節で。これは、頭が痛い。2500ベルで買えるんだ。ラクシーなんでこれ店頭に置いてんだよ。まさか、なんかどんどんね、疑心暗鬼になってくんだよね。くそー。あ！斧売ってるじゃん！斧売ってる。やったー！欲しかったんだ、武器。ちょっとね、そろそろリセットさんとのね、関係性も険悪になってきたからね。本当に鶴足で振ってくるからな、あいつ。買っとこう。自衛のためだ。斧をゲット。これで、斧を使うには持ち物なんで身につけておいて、切りたい木の方を向いて A ボタンを押す。残った切り株はスコップで掘り起こせばどかすことができる。あー、なるほどね。調子によって切りすぎたらダメだもよ。斧は壊れやすい。あ、そうなの？壊れちゃったりすんだ。耐久度とかあんのかね。意外とデリケートなんだなも。邪魔な木をどかすぐらいにしといてねだなも。あー。おい。いや、なんでもない。とりあえず、じゃあ、トゥルルルー。うわっ。うわっ。うわい。いいぞ。試しに木こってみる。これの邪魔な木を、うん、何回もやんないといけない。おー、すごい。三連発でいけんのな。これをスコップで掘ると。うわっ。ドバーすごい腕力だな。すごい力だよ、俺。なるほどな。これで、綺麗にできますね。街をね。街じゃないや、村をね。とりあえず、さっさと、6匹目に挨拶に行こうか。どこに来ている？増えてる？増えてる？ XL の下ですね。XL の下に新しい住人が増えています。行ってみましょう。さあ、6匹目の住人ですが、とにかくね、今まで種族とか性格とかいろんな要素で選んでいますという話をしてきたんですけど、実はさらにですね、重視している要素があって、国ですね。やっぱね、世代なんで、ドラえもんズとか、筋肉マン、まあ筋肉マンちょっと世代じゃないけど、筋肉マンとか各国の代表が7人ぐらい集まって、みたいなところへの憧れが、あるんですよ。なので、俺が選抜したメンバーも、ちゃんと見ていくとですね、桜島はやっぱ主人公格なんで日本なんですよ。日本代表ね。で、ペシミチは鶏ですから、鶏の原産国は、東南アジアなんですね。だから東南アジア代表なんですよ。もうね、国じゃなくて、地域だけどね。で、ブーケは、その、花を束にして、そのブーケを、送るっていう風習はですね、ヨーロッパのものなので、彼女はヨーロッパ代表なんだよ。で、ももちは、日本
代表は。で、日本代表が主人公以外にもう一人いるっていうのも、あの、筋肉マンの力士マンですよね。まあ、漫画だとウルフマンの関係性で、まあ、そこもリスペクトしていると。で、サラちゃんは、これはもうアメリカ。特にこじつける要素は何もないんだけど、アメリカっぽいよね。アメリカですよ、彼女は。で、そこへ来て、6匹目と、いうことなんですけど、ちょっと見に行ってみましょう。おい。いる?いる?いる?あー、出てきた!彼女が、俺が呼んだ6匹目の住人、アフリカ枠シマウマのサバンナちゃんです。バトルフィーバー J で言うと、バトルケニア。全然世代じゃないですけど。あら、こんにちは。あなたとは初めてお会いしたような気がしません?テバ?ゴメイはテバって言うんだね。あんまりシマウマ感はないですけどね。手羽先っぽいですけどね。あなたのことがとっても好きになれそうな、なんだか不思議な気分です。私はサバンナです。これからずーっと仲良くしてくださいね。すごいいい子。性格で言うとね、マールと一緒なんですけどね。マールとかサバンナの性格は、礼儀正しくてね、かなりニュートラルタイプではあるんだけど、反面ね、パンチには欠けるところがあるので、他の奴らにどう立ち向かっていくか。それが課題だね。よろしくね、サバンナ。それにしてもすっげえ崖っぷちに家建てたな。大丈夫かい、ここで。あら、稲葉場さんじゃありませんか?ってば。かわいいね。よろしくね、サバンナね。南の海のプライベートアイランド。そんな常夏の島があるんだそうですね。いいな、私も行ってみたいです。かわいいな。俺が島かったら連れて行ったりできんのかね。連れて行くよ、いつか。今一瞬怖かったね、顔ね。今もちょっと怖いけど。あ、だけどそこへはカッペイさんの船で行くしかないんですよね。やっぱりいいです。行くのは我慢します。なんで?カッペイのこと嫌いなのかな?カッペイすごい嫌われてんのかな?なんかしたんだろうね、きっとね、昔。重犯罪をね。この村の男の子は乱暴な言葉遣いの人もいるけれど、いるね。みんな本当は優しいんです。うん。稲葉さんも優しくしてくださいね。優しいよ。むしろ俺が一番優しいぐらいだからね。よし、じゃあ、カッペを退治しに行こう。重犯罪者をね、トガ人を、あやめに行くか。うぅダメか。かわしたな、今。波の流れに乗ってかわしたね。なんだおめえ、島に渡りてえのか?だども!今のおめえには渡れる島がねえ。まだ稲葉場には早いってこった。これは、増改築イベント全部終わらせると最終的に島に行くんだよね。金を稼がないとなぁ。タイを釣りますか?俺タイじゃないの?釣ります。どう?どう?あー、カレー?カレーかな?カレーもまあまあの値段で売れんだよね。化石を見つけ。骨貝はまあまあ売れた気がするな。高い貝をもう結構覚えてるからね。じゃあ、俺の増改築後の自宅を見に行きますか。ただいま。おーすごい広くなってる。これはいい。これちゃんとしようね。これちゃんとしよう。いい部屋は、いい家具からですよね。おいいね、家具落ちてんじゃん。あと便箋ね。バンブーの便箋。家具は、これは何だろう。よくある庭石か。庭石はなぁ、難しいなぁ。あと、交番ですね。交番行きましょう。交番はどうかなぁ。落とし物一つもない。本当に?そんなことありえんの?どうもすみません。本当かい?本当だ、ないね。この時計とか落とし物じゃないの?これくれよ。このロッカーもさ、落とし物じゃないんですか?くださいよ。私もな、本当にないんです。ごめんなさい。いい子気をつけます。ねえ、この、電話とかも、くれよ。黒いやつとかさ。そっか、交番、頼みの綱の交番かな。ダメか。
じゃあもう、タヌキチから買うか、あとは、住民から、ダッシュする、ダッシュするっていうか、もらい受けるぐらいしか、ないのかな。そうですか。寄贈もしておく？卵の化石。まだないよね。ほほー、卵の化石ですね。ないよね。素晴らしいです。この化石はなかなかの上物っすよ。いや、さすがに自分にはどの恐竜の卵かまではわかんないっすよ。でも時にはまさに生まれたばかりみたいな状態の化石が見つかることもあるんすよね。プロトケラトプスとかですかね。いや、ドラマチックっすよ。はっ。すみません。うん。いいんだよ。いいんだよ、風太くん。鈴木龍の首は、あー、ダブったか。じゃあ、売ろう。化石売ったら結構な金になったので、絨毯とか床とか買おうぜ。ロイヤルな床、2750。買おう！あ、ごめん、見せてってあるんだ。見ればよかった。見ればよかったけど、まあいいや。金箔のスマホもちょっと見せてもらっていいかい？あー！すごいいい！すごいいいじゃない。確かに2180ベルは安いな。買っちゃう。ありがとう。買い占めちゃうな、俺が、いつも。悪いね。まず、ロイヤルな床を。わあ、すごいロイヤル！これは豪勢だ。さらに、金箔の襖。あ、でもなんか、悪くないね。悪くないね。彩りとしてはね。案外合ってるよね。ダメだな。村長の生きた証、どこに置いても合わねえな。これはいりません。どうすかこれ。かなり、片付けはしたよね。ちゃんとね、生活必需品も結構揃ってる。まずベッド。さらに、時計。花も飾っちゃったりして。あと、バルーンファイトとドンキーコングジュニアね。で、収納もあり、ソファーもあり、ギターも弾けて、埴輪もうごめいていると。で、もうあったかストーブね。あったかストーブの前で、事務椅子で座れるし、なんなら、女の子を連れ込んでラブリーチェアに座らせることもできる。二人であったか。さらに、ミュージックですよ。今、ケケララバイが入ってますが、ここに、この間、トタケケさんからもらったアーバンケケね。おしゃれな曲を、これで、かけちゃうわけですよ。入ってんのか？ああ。どうですか？ねえ、ちょっとハニワの音がね、ハニワの音が、せっかくのおしゃれなミュージックをかき消している感もありますけど、ねえ、いいよね。おお。これは、ハッピーアカデミーの点数、だいぶ跳ね上がるんじゃないかな。1万超えちゃうか、もしかして。楽しみだね。よっ。どうせね、化石と手紙は、ここで使うんだからね。ここに一時的に置いといて。だいぶ整理されましたね、持ち物もね。これの、虫取り網とか、スコップとかと同列にザリガニがいるっていうね。いつ誰がザリガニの刺身が食べたいって言い出すかわかんないからね。常備しとこう。で、何気にね、4月の福引券っていうのがね、溜まってきてんだよな。5枚もあるんですよね。これどうやって福引きできるのか全然わかってないんだけど。むー。なんか家具くれたりしない？怒るんだもんな、話しかけると。話聞かせて。ローランがまたやってくるらしいな。絨毯商人のローラン。絨毯か。あいつの扱う絨毯は他ではちょっと手に入れることができない貴重な品物だからな。ほっほー。いつやってくんの？あ、掲示板に書いてあったりするかな。常吉もね、掲示板じゃなかったか、手紙が来てたのか。最近手当たり次第に木を切り倒してやるやつがいる。俺、まだ一個しか切ってないよ。切りっぱなしじゃ緑が減っちまってんだよな。上も木の苗を植えたりしてんの。木の苗は植えまくってる。悪いけど。悪いけど、植えさせてもらってる。